やだ、またちゃんと乾いてない。最近生乾きのことが多くて乾燥に時間がかかるな。乾燥機能がおかしくなっちゃったのかな。匂いが気になることもあるし、そろそろ買い替えの時期かしら。このドラム式洗濯機結構高かったんだけどな。ドラム式洗濯機の生乾きの原因って何なんだろう。グリーンラボ、こんなお悩みありませんか？乾燥があまりできず生乾きになる、洗濯後の洗濯物から嫌な匂いがする。まさにうちのことだわ。カビや雑菌の増殖による異臭。洗濯機のカビや汚れのせいってこと？そのお悩みすべてお任せくださいだって。グリーンラボは洗濯機の分解洗浄の専門業者なのね。業界最安水準で3ヶ月間の完全保証を完備。分解方法を熟知したスタッフが多種多様な機種に対応し、掃除に関する高い専門知識を生かして作業いたしますだって。すごく良さそうね。ちょっと頼んでみようかな。問い合わせは公式 LINE からね。へえ、いろいろなプランがあるのね。とりあえず今回はこのプランでお願いしてみよう。予約当日。こんにちは、グリーンラボです。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらのドラム式洗濯機ですね。まずは現在のお悩みを聞かせてください。最近洗濯物がしっかり乾かなくて生乾きのことが多いんです。嫌な匂いがすることもあります。かしこまりました。その場合ですと、乾燥機のヒートポンプがホコリで目詰まりして風の通り道がなくなることで乾燥不良になっていることが多いです。追加オプションでヒートポンプの洗浄をおすすめします。そうなんですね。ぜひお願いします。承知しました。それではお申し込みいただいたプランと合わせてこちらがお見積もりになります。大丈夫です、お願いします。ありがとうございます。では早速作業に入らせていただきます。まずは洗濯機の分解から始めますね。もしよろしければ途中でお声掛けさせていただきますので、内部の汚れを実際にご覧になってみてください。内部の汚れがこんな感じになります。うわー、衝撃的です。こんなに汚れていたんですね。匂いも結構しますね。ではこれからしっかりときれいにしていきますね。洗浄終了いたしましたのでご確認いただけますか？うわー、すごいピカピカになってる。嬉しいです。これで安心して洗濯できるわ。ありがとうございます。それでは再び組み立てていきますね。作業終了。これで全ての作業が完了いたしました。3ヶ月の保証がありますので、何かありましたらすぐにご連絡ください。ありがとうございました。後日。しっかり乾いてるわ。嫌な匂いもなくなったし、前より柔軟剤の香りがしっかり香るようになった気がする。最初は故障かと思ったけど、グリーンラボさんに綺麗にしてもらって機能もしっかり治ったし、買い替えずに済んでよかったわ。これで毎日気持ちよくお洗濯ができるわね。グリーンラボさんにお願いしてよかった。